行きます。振り切って。作戦領域に入りました。ミッション開始します。ミネルヴァ、攻撃開始。回避。そんな、なぜあの船が。ミネルヴァ発見。リアルです。アーケード、どうです。今回の軍司令部、機関の撃沈命令を行動します。ですが、現時点で機関が搭載機を含めた全ての戦闘機航行するなら本艦も攻撃を停止します。ということは以上です。以後の申し入れには応じられません。乗員の生命の安全は保証します。機関の懸命な判断。アークエンジェル艦長マユーラミアスです。機関の申し入れに感謝します。ありがとう。ですが残念ながらそれを受け入れることはできません。本艦にはまだ仕事があります。連合かクランか今また2色になろうとしている世界に本艦はただ邪魔な色なのかもしれません。ですだからこそ今ここで消えるわけにはいかないのです。願わくば脱出を許されること。総称は警護。敵発見。ブリッジ射程コンディションレッド発令。頼む。お任せください。今だ。了解ですわ。レイザバレーザック発進する。ルナマリア・ホーク、ザック出るわよ。まだ来てないわよ。そういう大丈夫。ここで食い止めないと。今日こそあんたを撃つ。この程度。だけよ。ああ、機体が持たない。まずい。大丈夫。少しはやるようね。おめでとう。お次は誰？事情はない。これで死にはしないぞ。当てられた。目標達成。引き続き任務を続行する。
上隔壁閉鎖、先行用意、左舷注水、艦の姿勢を維持して第一エンジンは切り離して爆破します。撃沈したと思わせるのよ。急いで。やられるわけにはいかない。いつもそうやってやれると思うな。これよりミッションを開始します。逃がさないと言ったろ。ステラを殺した。止めようとしたのに。頼む。何歳ですか？当てられた。脱出します。やられたのか。くそ。練習ではこんな。押されているのか。しっかりしてください。俺が撃つんだ。ジョー、そこで。こんな、これは。今度は負けませんわ。まだだ。まだ落とされはしない。突っ込んでくれ。わかりました。外しはしない。しゃー。敵機撃破。作戦完了。予定通り帰還する。